おーっと、画面のいきなり左上になんかよくわからない画像が出ている。これはオカリナ P と書いてありますね。さあ、始まりました。はい。横顔選手、扱うキラーは、足音ノロマウサギちゃんこと、ハントレスでございます。さあ、そして、対戦者の方々が、名前の後ろに YouTube やら Twitch やらついてるんで、おそらく、配信者の方々やと思います。さあ、やっていきましょう。そして、私、この試合実況解説を務めさせていただきます、横顔でございます。よろしくお願いします。ということで、マップはグレンベールですね。さあ、カラスが飛んで、まあ、初見でチラッと見ました、横川選手。これはどうやら、サバイバーがいることを呼んでおりますね。さあ、これ見つけて、斧を一発当てて、そっから、殴っていったー。これは鮮やかな一本。そして今回横顔選手、悶絶のフック、共鳴する靴を採用しているので、まあこれおそらく、釣っていくでしょうね。まあここ、一旦、ね、あまり発電機回ってないということで、まあ温存するのもありやだと思うんですが、まあ釣っていくと。そしてここで、痕跡を見つけていく。おそらく処刑台方面に発電機が3台固まっている。ということを今、横川選手確認したと思うので、ここから、おそらく、発電機を固めるムーブに移行していくのではないかというふうに予想されます。そして、近くで痕跡が見えたので、さあ、上に投げていった。当たらない。さあ、ここはしっかりと追撃の斧。そして、外していく。さあ、樽の、さあ、ここ板倉入りましたよ。ここは読み合いだ。おーっと、なんかいきなり上を向いた。何なんだこれは。さあ、この板グル 4.4 族のハントレスは相当きつい。さあ、ここ読み合い、構えるか構えないか、投げるか投げないか。さあ、板を倒すか倒さないか。さあ、ここで読み合いを制していく。ここはエースビスコンティ選手、板グル読み合い制していく。そして固有建築の発電機がついていく。サバイバー側も、これはいいペースで発電機を回しております。おそらくこれは二押しじゃないのかなと思います。そして横川選手、愛も変わらず、またしても同じポジションに釣って、これはおそらく先ほどもお伝えしましたが、時計台方面で発電機を固めようかなと、そういった姿勢を見せております。さあ、これフェミ、窓枠を狙うのか？窓枠でしっかり一発。その間に味方が救助。素晴らしいサバイバーチーム。さあ、ここで斧を当てていった。処刑台のサバイバーを見つけて。これはすかさず落ち着いている。さあ、この方は負傷してないぞ。しっかり斧を当てていった。そして追撃は？あーっと、ここ。またしても痛くなってしまう。残り斧は3本。いやー、ここの読み合い、ハントレスをやってるとどうしても多くなってしまう。さあ、ここの読み合い、読み合いが、サバイバーもなかなか板を倒さない。さあ、ここでしっかりと板を倒す振りからの、さあ、ここはショートで回れたんで強いですよ。さあ、構えていってからの、しっかりと斧を当てていく。しかし、その間に発電機が1台。サバイバー側はこれおそらく回復もせずにもう発電機ガンガン回しちゃおうかというところですが、しかし、これ横顔選手の思惑通り、時計台方面で発電機が固まっておりますね。さあ、この固まった発電機、そしてその固まった発電機の中心にある悶絶のフック、サバイバー陣営どのようにして、これを崩していくのか、さあ、そこに注目して見ていこうかなというふうに思っております。横顔選手は一貫して、ここら辺の発電機、処刑台方面をしっかり固めていこうかなと、そういった姿勢を見せております。さあ、サバイバーを探しておりますが、おそらくですが、回復を通してるんじゃない。あーっと、ここで抜かれてしまう。サバイバー陣営。これは、抜け目のない、高連携。さあ、横川選手、じっくりと斧を構えて、当てていった。さあ、雑に投げた。
しかししっかり、ここしっかり読み合っていく。今日の横顔選手、板前の読み合いが、キレキレだ。そして、この試合、毎回横顔選手、ここのフック映ってますね。さあ、サバイバー叫びましたが、これで、悶絶のフック、共鳴する靴、全部使い終わりましたね。前回のバランス調整で、悶絶のフック、共鳴する靴、各生存者、初釣りのみ効果が入るようになりましたが、これで全部使い果たしたということですね。しかし横川選手、ここ、イタチも採用しているので、落ち着いて、生存者釣った後に、しっかり発電機をね、遅延していきたいといったところでしょうか。さあ、サバイバーの救助が一人見えました。ここはね、発電機が固まっておりますので、おそらくこのキャンプの姿勢を取るんじゃないかなというふうに見ておりますが。さあ、サバイバー二人、一人二人と、続々と集まってきましたが、横川選手、キャンプの姿勢を変えない。これは何としても耐久に活かせたいといったところでしょうか。さあ、おそらく、来た！ここはサバイバーが、爆竹からの、これなかなかキャッチできない。逃げ決めが遅い。さあ、横川選手、これ、耐久入ったのを見てトンネルに移行しましたね。さあ、また読み合い。読み合い。読み合いよ。これは小屋板使わした。素晴らしい。そして釣っていきますね。で、おそらくこれ横川選手 DS を警戒しているんではないでしょうか。あ、しかしサバイバーのカバーが早い。サバイバーのカバーがめちゃくちゃ早い。さあ、ここ外していく大事な場面。しかし、追い込んでいく。さあ、どうやらここは釣るんでしょうか。DS が怖いぞ。DS がなかった。横顔選手、これちょっと賭けに出ましたが、DS ありませんでした。さあ、ここで、サバイバー一人飛ばしていきましたね。さあ、この大事な場面、斧を外していく。いやー、しっかり当てましたね。そして発電機結構回っているので、処刑台方面3台固まってるとはいえ、ここも、イタチでしっかりと遅延をかけていきます。そしてサバイバーをフックに、移していきますね。ここは欲張って、悶絶のところ、できるだけ発電機、固まってる発電機の中心に釣ろうかといったところでしょうか。まあ、この辺もですね、サバイバー負傷状態になってますんで、まあ、ブロックには来れないだろうと。おそらくそういったことやと思います。さあ、残りサバイバーが、二人になりましたね。ここからはもう地獄の、粘り合いが、起きそうですね。さあ、ここからは一進一退の、攻防が見られるのか、またまた試合は膠着状態になっていくのか、こういった展開を迎えるんでしょうか。横川選手、発電機の、さあ、ここでエースビスコンティ見つけましたね。さあ、斧を構えて。さあ、このエースビスコンティとは2回目のマッチアップですね。一番最初の板グーで、さあ、斧を構えて。ここはしっかり当てていく。さあ、板グルポジション。板グルポジションに入っていきます。まあこれ 1V1 になってるんですが、発電機残りにいないということで、まあそこまで時間をかけてしまうと、1台90秒でついていきますので、さあこれ読み合いが起きてますよ。足よそノルマウサギちゃんはね、移動速度が 4.4 なので、板グルはそんなに強くありません。そしてこれ、板前の間合いがそんなに長くないので、いくらバブーシュか、斧を構える速度を速くしていたとしても、この板グル、サバイバーに分があります。ここの隙間を狙おうかなと、横川選手板グルをしながら、さあ、ここで発電機が1台ついていった。残り発電機はあと1台。どこまでこのエースビスコンティを追い切るのか。さあ、横川選手、渇望を貯めていってますね。さあ、渇望を貯めている。ここはどこかで、
さあ、ここ読み合いだ。さあ、ここ読み合い。さあ、板を倒した。さあ、これ間に合うのか？間に合うのか？さあ、これ間に合うぞ。ここで、サバイバーのデッドハートが、斧が当たらない。横川選手、ちょっとこれは焦っていますよ。発電機がついてしまう可能性あります。さあ、実況も焦って、カミなんですが、このエース・ビスコンティ選手、非常に、痛くる読み合いが、上手ですね。さあ、ここは、追っていきますよ。しかし、渇望が溜まっていく。さあ、このポジションやばい。さあ、フェイントを入れて。斧構えるか？斧構え。おーっと、これなかなか倒せない。さあ、飛ぶと、飛ぶと当たる。さあ、面白くなってまいりました。おそらくサバイバーは、どこかしらの発電機を回して、おっと、発電機の音が。さあ、これ結構回っていますよ。結構回っていますが、予備動作が早い。負傷しているにもかかわらず、どこにもそのサバイバーの痕跡がありません。これは味方がチェイスしてると、しっかり判断して予備動作が早かったのではないでしょうか。あ、サバイバーにもアクション表示機能が追加され、味方がチェイスしてると、小さいね、オブセッションが揺れるということで、まあ、この辺予備動作もね、しっかり、さあ、ここで起こしていった。ネア選手、非常に落ち着いた判断。さあ、ゲームはまた振り出しに戻りましたが、処刑台方面の発電機、7、8割回っていたので、横川選手、多少は気になっているのかと。さあ、痕跡を見つけた。痕跡は固有方面。さーっとここで、ポーン通知。横川選手回り込んでいきますね。しかしサバイバーどこにもいない。横川選手発電機に戻ってきましたよ。さあ、発電機が再度回っていないことを確認。しかし、ここの発電機。ここの発電機も結構回っている。横川選手、これはちょっと焦りの色が、伺えますよ。しっかりと、ピラー小屋、破壊可能壁、板を壊していく。あ、横川選手、これ一旦、発電機の交代を、見守るといった形でしょうか。さあ、ここで、まさかのアイアンメイデン。あ、見つけましたよ。いやー、ここでサバイバーのデッドハード。おっと、ここで、エース選手のバイクが、さあ、これ狙っていく。いやー、これサバイバー陣営もすごいですね。サバイバー陣営、素晴らしい粘り。横川選手もきちんと斧を当てているんですが、サバイバー陣営、素晴らしい粘り。さあ、ここ、読み合い。いやー、ここで横川選手外してしまうが、しっかりと斧を当てていった。まだまだ終わらない、この試合。さあ、斧を構えた。さあ、投げていった。エース・ビスコンティ、先ほどは熱いイタグルを演じてくれましたが、エース・ビスコンティとの一騎打ちになっております。この試合熱すぎる。さあ、残り2人になってから、横川選手、粘っております。おーっと、ここでまた起こされた。そして発電機を回っているのを横川選手しっかりと支援していく。さあ、ここは一旦、斧を回収して気持ちを沈めて、再度、再び、サバイバーを索敵していくと。まあ、ここ残り発電機1台、そして発電機固まっているという状況なんで、まあ、ここ落ち着いて横川選手も、まずは一人、ダウンをと、そういった、でしょうか。ちょっと敵が出そうになりました。
さあ、試合は一進一退の攻防、どちらも譲らない。残り発電機は1台。ここはですね、緊張の糸が切れた方が負けと、そういった。おーっと、ここでスミスコンティが見つかってしまう。サイフォア選手、大事な斧を外した。さあ、またしても読み合い。一瞬体をひねって、さあ、ここ当てていった。さあ、ここは落ち着けば勝てるぞ、小顔。さあ、これ落ち着いていった、落ち着いていった。デッドハート見るか。いやー、ここでしっかり出ていく、しっかりと出ていった。さあ、これ痕跡残ってますよ。さあ、実況も熱が入りすぎてカミカミですが、さあ、これしっかりとネアちゃんのことを目視しております。窓抜き。さあ、もう一回窓抜くか。さあ、これサバイバルの動きをしっかり見て。さあ、これ、ね、円筒が出るか、円筒が出るか、外していく。しっかりと返されられた。最後は横顔選手、ネアカールソンの後頭部一閃、しっかりと偏差投げをぶち荒れていったところで、このゲーム勝利したのは足音ノロマウサギちゃんを使った横顔選手ということで、熱い試合をしてくれた両者に拍手ということで、まあ、今回は、まあ、個人的に熱い試合を実況してまいりましたが、皆さんいかがだったでしょうか。いやー、後入れ実況、後入れ解説もね、なかなかおもろいなと思っていただけた方は、もしよろしければいいねボタン押していただけたらめちゃくちゃ嬉しいです。はい、ということで、ぜひともね、グッドボタンよろしくお願いします。そして対戦者の方、対戦ありがとうございました。最後までご視聴ありがとうございます。バイバーイ。